はどこ？ここは与那原町板敷海岸。いや、波が荒れてますよ、ほら。いや、波が荒れてる。危険を感じるので、フィニッシュ。太陽も消えたな。太陽も消えた。フィニッシュ。朝目覚めた時に何一つ変わっちゃいない自分に問いかけてみる。